どうも皆さんこんにちは。海が少し怖いハワです。海より山が好きなマリサです。どっちも好きな霊夢だよ。今回はですね、コマンドの力を使って足の速さをめちゃくちゃ速くして、視野外から逃げれるかという企画です。皆さん知っていると思いますが、視野外は足がとても速いので普通に走ったら殺されて終わります。なので今回足の速さをめちゃくちゃ速くして視野外から逃げていきたいと思います。では早速視野外から逃げていきたいと思います。速いな。光の速度で走ったことはあるかーい？キザルかな？この速さなら、シャイガイも追っては来れないでしょう。おー、シャイガイが追ってきました。逃げろー。あ！お、来た来た。逃げないのか？大丈夫大丈夫。だって。ブロック積み上げたもん。積み上げんな。ちなみに今回は3分間逃げられたら僕の勝ちということにします。じゃあこのままずっと上にいれば勝てるじゃん。さすがにそれはせこいのでしません。ではスタート。絶対3分間逃げ切ってやりますよ。頑張れ頑張れ。あちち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 、あぶねえ。普通に死ぬところだった。ち、おいお前らひどくねえか。遅いねえ。しゃがんだ状態でも余裕ですね。そのまま調子こいて死ぬのが面白いんだよな。今回僕はガチでやっているんでそんなことはしません。やった！まあ、YouTuber としてのことをしたまでですね。その割には悔しがってたけどな。今度こそ3分間逃げ切ってやりますよ。まあせいぜい頑張れ。というわけで3分間逃げ切りました。証拠見せろや。お前さっきまで逃げてたの見てなかったのか。トイレ行ってた。というわけで今回はこれで終わりです。ご視聴ありがとうございました。